車の遅れについてお知らせします。10時22分より東海道本線の愛美駅岡崎駅間で線路内に土砂が流入したため、川越駅から岡崎駅間の上下線の列車が運転を見合わせています。お急ぎのところご不便をおかけしますが、しばらくお待ちください。